東京都知事候補者、無所属、後藤輝樹、33歳。公暦2642年12月8日降誕。公暦2671年、神奈川県議会議員選挙の立候補を皮切りに、6連続落選。輝樹塾塾長。では、後藤輝樹さんの政見放送です。公職選挙法第150条の2の規定を踏まえて、音声を一部削除しています。これからお休みの方も、お目覚めの方も、そして偶然この映像を目にしてしまったあなたも、ようこそごきげんよう。後藤輝樹の、の時間です。今から皆さんに出し合ってもらいます。私の戦闘力は、53万です。愛せ、優勢出すぞ。主義ってなんだ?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 正直私もわからない。この番組は、のによるのための番組、の健全にという社会を目指して放送しております。なお放送内容は全てフィクションなのであしからず。今週はスペシャルウィークということでして、びちょびちょ州ズブルネ大学の、ビッグボインマグナム G7 教授にご来日していただいております。番組後半をお楽しみください。そして、私の方もいつもより若干ですが、の方を大きく膨らませていただいております。お便り。いつも露出して聞いています。ありがとう。開放感がありますね。そうだね。というのに、ここはと言わないのはどうしてですか?確かにね。しこたくんならわかるかな?しこたくん聞いてた?しこたくんどう思う?あ、なるほどね。さすがしこたくん勉強になります。後でまた中継なんかまだ出しちゃダメだよ。はい、ありがとう。街角レポート、おーい、しこたが行くでは、しこたくんに来てほしい街、こんなものでしこってほしいなどのリクエストを随時募集しております。採用いたしましたら番組特製ノベルティ、銀の、をプレゼント、銀の、5つ集めたら金の、1つとご交換させていただきます。宛先、後藤輝樹@、.com、後藤輝樹@、.com、.com、.com。ヘジトラップには引っかからへんでー。お便りお待ちしておりまーす。私の考えを申せば、ここはポコッとしてるから、ここはポコッとしてないですからね、へこんでますからね、というより、この番組は、ホールディングス工場委員会月月為替目民主的な、いや俺は一つくらい独裁的ながあってもいいと思う。パワートゥーザシェキナベイベー以上各社の提供でお送りいたします。続いては自主規制やコンプラなんてクソくらい放送禁止用語のコーナーでございます。近年お上品な放送業界に一石を投じるべく放送禁止用語を発言するコーナーでございます。今週は日本縦断リレーをお送りいたします。番組独自で調査した女性器の方言で北は北海道から南は沖縄までをつなぐという一大感動スペクタクル、スペクタクル。これは決していやらしい気持ちでやっているわけではございません。比較文化論、言語人類学の見地から日本の神聖なマイノリティ文化を埋没させないための試みでございます。誤りとございましたら何なりとご指摘ください。北海道、青森県、東北地方、宮城県、新潟県、茨城県、関東、静岡県、富山県、関西、畿内、徳島県、九州地方、佐賀県、熊本県、宮崎県、鹿児島県、沖縄県、
いや、結構ありましたが、こうして読み上げてみますと、一体どこが放送禁止用語なのでしょうか？一体誰が放送禁止にしてるのでしょうか？私たちは放送禁止しなければいけないようなところから生まれてきたのでしょうか？我々人類は一体これから先どこに向かっていくのでしょうか？人間とは、ああ、愚かなものです。続きまして、にまつわることを川柳にした川柳のコーナーでございます。お風呂でね、向いてみようよ、少しずつ。お風呂でね、向いてみようよ、少しずつ。皆さんご存知でしょうか？ああ、きっとご存知でしょうね。日本人の7割は火星方形です。私の戦闘力は53万です。供託金300万は高すぎます。バカ野郎ドーン。二度と来ないでちょうだい。パー。東京都知事候補者、無所属、後藤輝樹さんの放送でした。東京都知事候補、無所属、後藤輝樹、33歳。公暦2642年。12月8日降誕。公暦2671年、神奈川県議会議員選挙の立候補を皮切りに、6連続落選。輝樹塾塾長。では、後藤輝樹さんの政見放送です。ものの始まり知ってますか？ものの始まり。1。ね。ものの始まりが1ならば、国の始まりが大和の国。島の始まりは淡路島。泥棒の始まりますぞ、都知事。スケベの始まりますぞ、よいち。ってことにしておこう。俺の名前は後藤輝樹。東京生まれ、横浜育ち。何の因果か今ここに立ち、革命起こすここ震源地。精査して、第三者、射精して顔面発射だよ、バカ野郎。俺がしこれば世界を救う。この場でしこれば鶴瓶を超える。しこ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 世界！ あちょっと出ちゃったかもしれない。日本の単価倍、工場もいいものです。どうも、狩りがスマート、後藤輝樹、水産。まあ俺も舛添さんのこと皮肉りましたけど、世間のあれはやりすぎ。集団いじめだよ。普段いじめはダメですとか綺麗事言っといて、お前らが率先して舛添いじめてんだよ。子供たち勘違いすると、ああいうのはいじめに当たらないんだって。叩いてもいいんだよ。でもやりすぎは良くない。ふてぶてしいけども、謝罪して反省してただ働きまでしますって言ってる奴に対して、あそこまで追い込むことないだろう。死んじゃったらどうすんだ。また調子乗ったらその時叩けばいいんだから。都知事選だって一発50億だぞ。舛添を辞めさすためだけに50億。本末転倒だよ。それにこんなやり方やってたら、政治家やりたいって奴ますますいなくなっちゃうよ。大体お前ら世間様は何かあるたび叩くけど、そんなに綺麗な人間なんか。誰だって叩けば埃くらいは出る。過ちだって犯す。でもそれが人間だろ。救いようない奴もいれば、救いようある奴もいる。あのバドミントンの処罰だって重すぎだよ。オリンピック出させない。登録抹消。こんなんやる気なくすわ。世間体なんてクソくらい。お前らやってんのは人を潰すための批判。叩くなら人を生かすため、更生させるために叩け。まあ俺も偉そうなこと言っちゃってますけど、ろくな人間じゃない。今も、悪気はないけど、今も今までもたくさん迷惑かけてきたと思う。みんなマジでごめん。つうか、今ここに立ててるのはみんなのおかげ。今まであったすべてのこと、今思えば、そのすべてに感謝。スペシャルサンクス。ありがとう。俺のこと知ってるすべての人、そういうことだから、これは俺なりの恩返し、っていうことで本題入ります。急遽の都知事選で、俺のセンサーに引っかかったのが、東京オリンピック・パラリンピック中止と築地移転中止。まあ、1年半後の都知事選に出るつもりだったから当初考えてなかったけど、今ならまだなんとか中止にできんじゃん。東京オリンピックの費用3000億円。それが6倍の1兆8000億円になっちゃった。もうその時点でアウトだろ。自分に置き換えてみ、3000万円の家を、立てます。実際やろうとしたら6倍の1億8000万円。そしたら普通中止だろう。なのにやりますって気が狂ってるとしか思えない。しかもエンブレム問題、新国立競技場問題、賄賂問題、都知事も辞めちゃった。こんだけケチついたらやめろってことじゃん、縁起が悪い。俺運命論者だからなおさらそう思う。
何のためのオリンピック、一番大事なのは日本国家国民のためになるかどうかっていうことじゃんか。世界の皆様には俺が代表して謝罪する。見積もり甘かったです。問題たくさん出てきました。おもてなしできません。ごめんなさいって。でも今更中止するとかえって損するなら全力でオリンピックやる。超低コストで。味の素スタジアムとか、日産スタジアムでやったっていいんだから。築地も今ならまだ間に合う。築地で、一番大事なのは築地で働く人たち。築地のブランドは、築地で働く人たちが作り出したもの。行政が作ったものじゃない。現場で働く人たちが納得するようなもの、満足するようなものでなければ、豊洲に移転しても意味がない。賛成、反対、いろいろあると思う。仮に移転することになったとしても、ここまで議論したのだからしょうがないって思えた方がいいじゃんか。少なくともこのまま突き進むよりは。オリンピックにしろ、築地にしろ、やらない方がいいならやらない、やった方がいいならやる、シンプル、単純、ここまで来たから引き返せないとか、クソみたいなメンツとか責任とか批判とか諸々を切りすんだ、そんなのは全部俺が背負うから。背負うつっても俺の命くらいしか差し出せられないけど、なんかあったら俺のせいにすればいいんだから、あのバカのせいだって。日本の将来にしろ、東京の将来にしろ、負の遺産になってしまうならやめる勇気も必要。未だに日本人は何か一つの方向に向かうとみんなそれに突き進んじゃう。あの戦争の反省をするならば、戦争は二度としないっていうことが本質ではなくて、あれおかしいなって思った時に、立ち止まって見直すということ。今ならまだ間に合う。このまま突き進むのか、踏みとどまって考えるのか。真面目ないい子ちゃんじゃ、世界は変わらない。俺がしこれば、世界が変わる。今何か感じてんなら、それが後藤輝樹。無所属、後藤輝樹さんの政見放送でした。東京都知事候補者、無所属、後藤輝樹、33歳。公暦2642年12月8日降誕。公暦2671年、神奈川県議会議員選挙の立候補を皮切りに、6連続落選。輝樹塾塾長。では、後藤輝樹さんの政見放送です。はじめまして、東京都知事選挙に立候補しました、後藤輝樹です。今までいろんな選挙に6回立候補しまして、まあ、全部落選しているんですけど、今回の都知事選で7回目の立候補になります。決して道楽で立候補しているわけではございません。僕は金持ちでもないですし、知り合いに政治家がいるわけでもありません。お金をため、生活を切り詰め、命を懸けて真剣にやっております。ただただ日本を憂い、行動を起こさずにはいられず、選挙に立候補しています。平和な日本に暮らしていても、世の中おかしいなと思うこととか、人それぞれいろいろあると思うんです。腹立つ事件や心ない出来事、日本経済の低迷、国の借金1000兆円、日本社会に漂う閉塞感、漠然とした不安、将来に希望が持てない、生きる意味は、日本社会が悪いのか、日本政府が悪いのか、なぜ私たち日本人はこうも生きづらいと感じるのか。それは、日本が抑圧されているからです。第二次世界大戦で負けて以来、戦勝国から日本は抑圧され、今なお巧妙に搾取略奪をされ続けています。日本は独立国とされていますが、その実態は戦勝国の手のひらで飼いならされているに過ぎません。日本人が勤勉に労働し、技術力で外国に勝っても、アメリカに金玉握られている日本は結局力の圧力で負けてしまいます。経済力は軍事力という担保の上で成り立っているのです。バブルで弾けたのも、借金が莫大に膨らんでいるのも、日本を弱体化させたままにしておきたいからです。日本が強くなってしまうと困る連中がいるのです。近年ではアメリカの真似をして、シナや朝鮮までたかってくる始末です。終戦後、ソ連は南カラフト八島列島を含めた北方領土を、韓国は竹島を侵略しています。在日アメリカ軍は何か守ってくれたでしょうか。日本は都合よく利用されているのです。搾取されているのに、略奪されているのに、ただただ我慢を強いられている。だから日本人は息苦しいんです。自分に置き換えてみてください。職場や友達でも嫌な奴ってのはいます。立場や関係上嫌だなと思っても、我慢しなければならないことってあると思います。苦しいのに我慢しているから辛いんです。戦後日本は70年間ずっと我慢しています。一発かませばいいんです。少なくとも何もしなければ奴らはつけ上がるばかりです。それともこれから先もずっと我慢をし続けますか？
今の日本があるのは、あの戦争で命を懸けて戦ってくれた俺らのじいちゃんやばあちゃんらのおかげです。俺は日本が大好きです。日本に感謝しています。日本に産んでくれ、育ててくれて、親や社会に感謝しています。日本に生まれてよかったと、これから先も永遠に思えるような国であってほしいです。国を愛する気持ち、国を大事にする気持ち、国を守るために戦う気持ち、日本国民に持ってもらいたいです。歴史を学び、真実を知り、日本人に目を覚ましてもらいたいです。歴史問題で叩かれてすぐペコペコするのではなくて、日本はどこが悪くてどこが良かったのか、ちゃんと勉強し、適切に対応できるようにしておく必要があります。今の日本人はおとなしいです。下手に出ておとなしいから舐められるんです。だったら代わりに僕が言います。僕はアメリカに媚びを売って生きるのも、シナや朝鮮の言いなりになって生きるのもどちらも嫌です。今の日本があるのは、英霊が命を懸けて戦ってくれたおかげです。今の僕たちが不甲斐なかったら、涙や血を流した先輩方に申し上げが立ちません。日本は戦争に負けた。でも日本人の誇りまで放棄したつもりはありません。俺が日本のトップになったら、もう在日アメリカ軍にレイプなんかさせません。ここは日本です。私たちの祖国です。私たちの国は私たちで守ればいい。日本が独立国だとするならば、いい加減自立しないといけません。自立しないから、戦う機会がないから、周辺諸国から舐められ、搾取され続けてしまうんです。そんな格好悪い日本の大人を見て育つから、生きるのも嫌になるんです。日本人としての誇りや自信が持てなくなるんです。自分らしく生きてないから辛いんです。私たち大人が、子供たちに格好いい姿を見せないでどうするんです。日本人の誇りを胸に、日本人らしく堂々と生きるべきなんです。だから俺は立候補してます。日本人の尊厳を守り、日本人が日本社会そして世界の舞台で、夢や希望、誇りを持って健やかに生きることができるように、俺は日本をまともな独立国家にします。そのために皆さんに投票に行ってほしいです。別に俺に入れなくてもいいです。あなたが入れたいと思う人でいいです。入れたい候補者がいないなら最悪白票でもいいです。投票に行ってください。投票に行かなければ何も始まりません。世の中クソだな、嫌なことばかり。生きててつまんない、生きる気力がない、生きる意味すらわかんない。人生生きてればいろいろあります。でも何のことはありません。あなたが変えようと思えば世の中は変えることができます。その一つが選挙です。投票しても何も変わらないかもしれない。でも何もしなければ何も変わらない。あなたが行動すれば何かが変わる。政治は祭りごと、選挙はお祭り。あなたが担ぎたい神輿を選べばいいんです。俺はこの国を、日本を世界一強く、世界一優しく、世界一面白い国にします。東京都知事候補者、無所属、後藤輝樹さんの放送でした。